は交通混雑の影響により遅れての到着となっております。お急ぎのところ電車の到着が遅れまして申し訳ございませんでした。次は東村山に停まります。2番ホームから急行西武新宿行きが発車いたします。急行西武新宿行きが発車いたします。ドアが閉まります。はい、お疲れです。閉めます。車は危ないのでおやめください。急行西武新宿行きドアが閉まります。よし。発車いたします。電車から離れてお降りください。